はい、Gプロジェクトへようこそ。どうも、Gさんです。龍が如く5、夢叶えしものをやっていきたいと思います。はい、続きです。まあ、10借りに行こうか。あ、違うわここアジトや。出入り口、あっちか。ごめんな、ババちゃん、足元うろちょろして。2班のとこ行く。2、え、名前らしいな。名前なんだっけ。どこにいるんだっけな。家にいるのかな。あ、いた。西、え、名前なんだっけこの人忘れた。ダークオクデロのやつ困ったもんだぜ。あ、あなた取り込み中悪いな。ちょっと頼みたいことがあるんやが。西島寒そう。なんだあんた、まだ集落にいたのか。とっとと出て行けと言っただろうに。あなた、そんな言い方しなくても。で、何の用だ。食料ならこっちもカツカツなんだ。自分で何とかしろ。分かっとる。せやから銃を借りたいと思ってな。なんだと。俺はよそもんや。せやけど俺の命を助けてくれた奥寺藩、それにあんたの奥さん、この村の全員が恩人やと思ってる。それがどうした。自分が素人なんは分かってる。せやけどこれ以上世話になりっぱなしなんは我慢ならんのや。頼む、俺にも狩りをさせてくれ。それに奥寺藩をあの山おろしっちゅう化け物から守りたいんや。頼む。断る。あなた、山ってのは想像以上に恐ろしい場所なんだ。手だれのまたぎであっても吹雪いていれば道に迷うことすらある。獲物を追いかけて深追いすれば二度と戻ってくることなどできない。そういう場所だ。厳しい場所やちゅうことは分かってる。せやがお前さんに何が分かるって言うんだ。9年間俺らが味わった苦しみが分かるもんか。とにかくあんたに銃は貸さない。さあ、おとなしく、あ、家に帰って、おとなしく奥寺の帰りを待っているんだな。出て行けって言ったり家に帰るっつったりめんどくせえな。貸してくんないの。ごめんなさい。いや、俺の考えが甘かっただけや。みんな9年前の二の舞になることを恐れているのよ。山おろしにこの集落が襲われたって話か。いいえ。いや、そのことだけじゃない。みんなが本当に恐れているのは人の死。死やと。確か9年前は死者はおらんかったと桜井藩に聞いたが。あ、それは。何を話しているんだ。あなた、よそ者に余計なことをしゃべるんじゃない。あんたも用がないなら帰ってくれ。こっちはどう明日をしのぐかで忙しいんだ。なんだよ、取り尽くしもないな。ちょっとごめんね、名前だけ確認させて。読み方がわからん。あ、奥寺しかいねえ。あれじゃ、そんなに主要キャラじゃないのかあいつ奥寺しかいねえよ。銃借りられへんかった。え、どうだった、銃は借りられたか。いや、それがそれじゃ諦めるんだなと言いたいところだが。何、え、銃貸してくれた。似合ってんね、冴島。質素な防寒着を手に入れた。あれ、ちゃんと水平二連両銃うわ、最初は見違えたな、この銃は。え、なんだよ、結局置いていったのかよあいつ。あのおやすさん、何を考えとるんや。まあ、何はともあれこれで準備はできた。もう山に入る準備はできてるか。問題ない問題ない。雪山に入るときは雪山で必要となるアイテムしか入らない専用のカバン。あ、そうなの。雪山に持って入りたいアイテムがある場合は雪山装備アイテムを移動してください。はい。あ、そういう感じ。何スキルって。
え、なんかある？なんもないよね。あ、食料。あ、すいません。え、どこで？装備確認画面へ。あ、なるほど、こういうことか。アイテムボックス。あ、傷薬持っていけねえのか。そっか、鹿肉しか持っていけないのか。これでいいってこと？よし、それじゃあ気をつけてな。なんでお前鹿肉もらったこと知ってんだよ。やめてくれよ。見るなよ、私のカバンの中を。うわー、え、これ FPS とか TPS 始まるんじゃないの？始まんねえや。50発しかないよ。もう何ゲーだよこれ。竜が如くじゃないよね。5、本当になんか新要素が多くてすごく新鮮。なんかもう出てきたぞ。あ、誰かいる。お、え、奥寺はん何やってんの。お前なんでここに。ババちゃんが意識を取り戻した。その報告にな。それにこれ以上世話になりっぱなしなのは我慢ならんねや。俺も自分で食うもんくらいは自分で調達したい。大事な食料も譲ってもろたからな。なんとか漁をして恩返ししたいねや。その格好、それにその銃、どうやって手に入れた。まさか盗んだわけじゃないだろうな。ちゃんと事情話して借りてきたわ。この集落の人間はみんな温かい連中ばっかりや。あんたも孤立ばっかりしたのと心開いてみたらどうや。ふん、お前には関係のない話だ。それで奥寺藩、俺も狩りがしたい。俺に狩りの基本を教えてくれや。うん、仕方ない。足手まといになられるよりは少しでも狩りを覚えた方が俺も楽になるからな。ああ、頼むわ。よし、それじゃあ基本中の基本からだ。お、よし、いいな、冴島。俺が教える狩猟は、重量と、罠量の2つだ。今日は量の基本になる、重量を教える。銃で獲物を撃つやり方やな。ああ、本来銃を使った後、きちんとメンテナンスする必要があるんだが、それは一夜漬けでどうにかなるもんじゃない。下山したらとりあえず預からせてもらう。素人が銃を持つと暴発する恐れもある。必要な時にだけ手にするんだ。いいな。ああ、わかった。それじゃあ早速だが、銃は遠くから獲物を狙ってもまず当たらん。獲物を見つけたら体勢を低くし、気づかれないように近づくことが肝心だ。冴島、体勢を低くしながら歩いてみろ。まるでしゃがむ。え、もう本当になんか TPS やん。おー、あー、すごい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 。よし、そうだ。そうやって気配を殺しながら可能な限り獲物に近づくんだ。これ下山したら冴島アサシンになれるんじゃないの。時にはじっと耐えて動かずに待つのも有効だ。それじゃあ銃に装填してみろ。銃を撃った後でリロードするのも同じ要領だ。四角か。かっこいい。あ、2発ずつなんだね。水平なんとか2発銃みたいな感じだったもんね。その銃は一度に2発までしか装填できん。そう、装填できん。無駄弾を撃てばリロードしている間に獲物に逃げられる。時には反撃されこっちに危険が及ぶこともあるだろう。十分狙って引き金を引くことが肝心だ。それじゃあいよいよ射撃の練習だ。冴島、試しにあそこの岩を狙って撃ってみろ。でけえな。L1 で銃構えて、右スティックで狙いを定める。L2 じゃないんだ。あ、すげえ！ないないない、めっちゃ近くなるんだけど。本当に？とにかく獲物の近くまで気づかれずに近づき、頭を狙って一発で仕留めるのが理想だな。
特に熊を相手にするときは気をつけろ。仕留め損ないば次は向こうから襲ってくる。素手でやり合ってもまず歯が立たん。いや、山下ろしと素手でやり合った人間なんですが。銃の扱いはこんなところだ。あとは実戦で覚えてもらう。今回は鹿を狙うぞ。わかった。よし、それじゃ行くぞ。だが闇雲に動いても仕方がない。まずは山の中にあるマタギ小屋を目的地にしよう。マタギ小屋？俺たちの現在地はここだ。マタギ小屋は一つじゃないが、一番近いのはここになる。狩りをする時の中継地点というわけだな。ひとまずはここを目的地にするんだ。俺は今怪我で銃が自由に撃てん。お前自由に撃てねえのによく来たな。行くぞ。あっ、やべえ、弾一発無駄に撃った。マタギ小屋？おい、え、小屋潰れてね？小屋潰れてね？え、これ小屋？マタギ小屋これ。この雪山には他にも何箇所か俺が使っていた小屋が点在しているんだが。なんだよ、これがマタギ小屋だとか言う前にそれ言えよ。お前びっくりした。これ本当に小屋として使ってんのかと思った。クマにやられたのか。これも山おろしの仕業か。いや、さあな、そいつは分からん。だが集落で小屋修理キットが売っている。木材とかトンカチとかで直すんじゃないの？修理キットあんの？なあ、めんどくせえな。おい、壊れたマタギ小屋が点在していて、修理キットで直してチェックポイントとして使用できる。ふーん、なるほど。しかも小屋で休憩すると弾補充されるんだ。しかも体力回復もできるんだ。なるほどね。山で手に入れたアイテムを売ることができる。誰が金を出してくれるんだよ。次こっちか。多分この右側の2本の道は行けないんだろうな。まだ地図に書いてないもんね。前見えないの怖いな。お、足跡あるよ。しゃがんどいた方がいいんじゃない？奥寺藩、この足跡は？ああ、そいつが鹿の足跡だ。まだ新しいな。近くにいるかもしれん。わーい。こいつをたどっていけばいいんやな。そういうことだ。ここからはできるだけ声も潜めるんだ。合図を決めておこう。はーい。L2 で指示か。よし、いいな。鹿を見つけたら、その背後から慎重に近づくんだ。十分引きつけてから撃て。いいな。ああ。お前ら声絶対のぶとい。待て。え？あかんのかい。待って、はぐれてもうたかって。おるやんそこ。しゃあないな、おっちゃん。一人にしたら死んでまうタイプの人間か。おらんくないしか。大丈夫？あれかな、水飲んでるんかな。川に直面するけど、このままやと。おらんくない？ これこのまま下山しそうな勢いないけど。待って、もう普通に歩いていいような気がしてきた。いたで。佐島、姿勢を低くして近づくんだ。めっちゃ姿勢低くしてた。はーい。
頭を狙え。オッケー、頭ね、頑張る。じゃあちょっとおっちゃん待っといて。え、この位置はまだあかんのかな。いや、この位置で頭しんどそうやな。うわ、めっちゃ動くやん。あ、ちょっとなんていうの、エイムアシストないの。おら、よし、やったで。ああ、初めてにしては上出来だ。分かったな、これが重量だ。重本当に読み方合ってんのかな。仕留めた獲物は必ず回収するんだ。さあ回収してこい。はい。音楽今変わったの、めっちゃヒヤヒヤした。これリロードどうする。あ、え、勝手に撃った、違うわ。え、今何でリロードした。 L2 か。シカさんごめんよ。悪い思いなや。おお、怪我も手に入れた。よし、しっかり鹿を回収できたようだな。この鹿の命に感謝しろ。狩りをする以上この思いだけは忘れるな。あ、せやな。オッケー。あ、そうなんだ。お、奥さんに返す。狩りを続けてもいいしって言ってたね。あ、私なんかね、四角を押す癖があるんですよね。リロードのためにね、四角で撃つんだけど、さっきの壊れた場所を、まあマークしなくていいか。鹿いるかな。毛皮がお金になるならちょっと、え、何、あ、ついてきてないのかよ。置いて帰るぞ。まあ一旦山降りるか。なんかいたら狩ろうか。あ、いるね。どの位置ぐらいか狙えるんだ。ここしんどそうやな。オッケー。結構腕いいんじゃない、サイジマ。ちょうど気にかぶってる。そんなことね。オッケー。なんかさ、結構スティックちょっと右押すだけでクッていくから、すごいそこに難しさを感じる。美味しくいただくで。弱肉強食や。ある思いなや。いやー、佐江島がやるからこう命のありがたみを感じるよね。なんか、いや別に他のキャラクターが命を軽んじているわけではないんだけれども、なんかね、人、いや、なんて言ったらいいんだろうな、その人情系としては一番佐江島が熱いと思ってるからね。なんかこういいよね。キリュウちゃんが魚釣るのとはまた別みたい。さあ、じゃあ奥様にも手土産ができましたので、無事に戻ってこられたな、佐江島。山に感謝することだ。また狩りに出かけるときは俺に声をかけるんだ。それまでお前の猟銃は俺が預からせてもらう。いいな。ああ、わかった。はーい。ああ、アイテムの移動はしないといけないんだね。あ、貴重品に送られてる。まあ持っとこかって感じ。この辺多分売れるやつよな。
で、これはアイテムボックスに入れとこう。お、移動速度上昇。嬉しいな。よし。どうしようかな。奥さんとこ行かなあかんのか。あ、おるやん、もう。奥さーん。え？どうだった？寮の方は。あんたには世話になった。おかげでなんとかなりそうや。それで借りを返しとかなあかんと思ってな。受け取ってくれや。お、あら、取ってきてくれたの？ああ、借りっぱなしは性に合わんのや。これじゃ足りんかもしれんが。いいえ、これだけあれば十分。ありがとう。ありがたくいただきます。これからも山に入るんでしょうけど、くれぐれも気をつけて。そうするわ。ありがとな。いい人やね。さあ、どこで何を買い取ってくれるんだろう。うまくぼちぼちやな。そりゃよかった。あんたが奥寺さんについて行ってくれりゃ俺らも一安心だ。まあ桜井さんはね、嫌い、なんかこう悪い印象なさそうだから。どこで買い取ってくれるんだろう。わかんない。ババちゃん目覚ました？戻ったか。用は済んだのか。ああ。そっか。なら次は罠寮に行く。ウサギを取ってババに精をつけさせてやろう。すんません兄貴。クデラさん本当に人だな。俺のためにわざわざ。ああ、任せとけ。クデラさんにもちゃんと言うんだぞ。くくり罠は俺の方で用意しておいた。冴島、山に入る準備はいいか。奥寺さんすごく痛そう顔。ああ、準備できとる。まあ、鹿肉持ってくか。よし、雪山に入ろう。よし、それじゃあ出発だ。何このトラック。なんや、ここにも軽トラくらいはあるんやな。いや、あれは集落に出入りしている業者だ。山を降りられなくて引き返してきたんだろう。俺たちは、あ、行商人が来るんだ。そこで売るんだ。なるほどね。なるほどな。俺も後で世話になりそうや。お、挨拶。まあ確かに。どうも。ちょっとええか。はい、いらっしゃい。あんたはここで商売やっとるんやろ。最近漁師の真似事初めてな。真似事を言うな。いずれ世話になるから挨拶しとこう思たんや。ああ、そうでしたか。それはわざわざどうも。いや、正直見ない方だなぁと思ってまして。若いね。しかしまあ、久しぶりですよ。この集落によその方が来るなんて。まあ、そうやろな。こない辺鄙なとこじゃ。いや、でも、ここで取れる肉や毛皮は非常に質が高いって、知る人ぞ知る山なんですよ。そうなんか。ええ、肉は東京の高級料亭なんかに卸してますし、毛皮もかなり高値で取引されています。ん？あなたもそれ目当てで来たのでは？ああ、まあな。けどそこまで重宝されとるとは知らんかったわ。10年くらい前なんかその噂を聞きつけて本州からよその漁師が狩りに来てたくらいですよ。今じゃ随分寂しくなりましたけどね。10年前か。奥寺藩が遭難してここに来たのも確かそんくらいやったな。まあ、それでも質の高さは相変わらずですからね。いい品、期待してますよ。ああ、ほんならよろしゅう頼むわ。冴島、そろそろ行くぞ。ああ。本当に挨拶だけだよ。はい。銃を使わず罠を仕掛けて獲物を捕らえる。獲物に応じて罠を使い分けるのがコツだ。今日取ろうとしているのはウサギだが、これにはくくり罠を使う。なるほど、ウサギにはくくり罠か。そうだ、
ウサギの他にもこの山ではキツネやテンが取れるが、それはまた今度だ。これがくくり罠だ。この罠を踏むと針金が獲物の足を縛り上げ捕まえるという寸法だ。今日のところは俺のを使え。次の狩りからは自分で用意しろ。ああ、大きに。あ、一回きりじゃないんだ、逆に。失礼。あ、罠場っていうのがあるんだ。雪山には多くの罠場があります。動物の足跡が集中している場所にあることが多い。あー、なるほど。はーい。お、ほんとだ、足速くなった。なんか普通に街歩くぐらいの速さになった。あ、でもやっぱ上り坂はきつそうですね。なんか吹き出塔とかあるぞ。あれなんや。西島、そこだ。何がや。これ罠場。こういう場所ってなんか吹き出してるんですけど。あ、マップに位置記録されるんだ、嬉しい。アクセスすることで罠を仕掛けることができます。はーい。ハイライトされてるだけか、これ。はい。うん、よし、できたな。人が近くにいると獲物が姿を現さない。しばらく他の場所を巡ってから獲物を確認しろ。なるほど、確かに気まぐれな殺しとは違うんだ。はーい。めっちゃ罠場いっぱいあるじゃん。触っといた方がいいのか。あ、え、まだあるやん。うん、やっとこう。うん、はい。山では体調の管理にくれぐれも気をつけろ。はーい。全然お腹空いてないから大丈夫よ。山奥行かないの？行かないの？いっちゃん最初のところに罠し、あ、ここにもあるじゃん。かかってないな、まだでも。クマが出たら気をつけろ。山おろしはもちろんだが、他のクマにも油断するな。怖いよ。走って逃げる手もある。はあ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 。うわ、怖い。罠いっぱい調べたよ。あ、調べたってか、罠いっぱい仕掛けたよ。全然かかってないよ。ここ走り回ってたら絶対来ないよな。あ、待って、かかってる。一番最初のとこ、ウサギさん。やったー。無駄にはせえへんで。無駄にはせえへんで。
やったー。はーい。この雄たけび、山おろしか。ん？冴島逃げろ。ここは俺が時間を稼ぐ。銃も撃たれへん体で何言うとんねん。俺が何とかする。あんた俺から離れるんやないで。ええな。かっこいい。え？ほんまに？よし。え、どうすんのこれ。奥寺さん。いや、撃たん方がいいんよな。え、うわ、外した。頭めり込んでんねん。行くで奥寺さん。あ、追い払うのね。オッケー。追い払うってどうすんの。お前立ち止まったらあかんねんで。え、頭打ち続けだったら死ぬんかな。あ、クソ外した。まずい。あ、奥寺さん。あ、え、奥寺さん死んだ。奥寺さん。おい、あ、どっか行った。あいつやったら満足してどっか行ったぞ。奥寺さん大丈夫か。死んでまう。この程度ボロボロやけど。どないした。いや、なんでもない。急いで山を降りるぞ。うわ、すごい吹雪いてきた、いきなり。山寺さんボコボコ。山寺さんちゃうわ、奥寺さんボコボコ。山寺は秋山の中の人や。大丈夫ですか。ほんと、いや、助けれてなかったんだけど。無事で何よりや。奥寺さん俺の師匠みたいなもんやからな。あ、ちょっと優しい表情してるよ。さて食事にしよう。そこで寝ているババも腹を空かせているだろう。起きろババ、寝てる場合じゃねえぞ。食べてる食べてる。うまい。 うまいうまいっすかねこれ。でもなんつうか獣肉っぽくない味ですよね。あんまりうまいもんやないな。ウサギの味としか言いようがあらへん。あ、でも栄養はありそうです。だいぶ体力も戻ってきたようだな、ババ。なあ、ここ。はい。これも奥寺さんと兄貴のおかげです。よかったよ。感謝してます。冴島、ウサギの毛皮でお前の防寒着も補強しておいた。本当に？試しに着てみろ。奥寺さんめちゃくちゃいい人じゃん。え、嘘、ウサギの皮でこんなすごくなる。なるほど、こいつはあったかいで。そいつを着れば雪山でもなかなか体力が減らんだろう。奥寺さん、お気にな。ほんまにありがとう。奥寺特製防寒着。お前が命がけで取ってきた獲物だ。俺に礼などいらん。相変わらず素直やないの。まったくですね。なんとでも言え。なんや、このじいちゃんちょっと可愛らしいやないか。奥寺さん、どこに行くんや。集落の様子を見に行ってくる。雪で塞がっていた道がどうなってるか気になるからな。お前たちにはまだこの集落を出てやるべきことがあるんだろう。ほな俺が行くわ。師匠を働かすんはあかんやろ。それに奥寺藩もまだ傷が治っとらんはずや。少し休んでもらおうな。なら好きにしろ。なあ、この心温まる感じ。
今回は別に何もないからね。はい、というわけでじゃあ今回はこちらで終わりにしたいと思います。あー、なんかあったかいね。はい、ご視聴ありがとうございました。ちーさんでした。